太平洋に浮かぶ常夏の楽園グアム。日本からおよそ3時間半のフライトで到着できるこの島は、美しいビーチ、豊かな自然、そして多彩な観光スポットであふれています。時差もわずか1時間で、日本人にとって人気の海外リゾート地として知られています。グアムには透明度抜群の海でマリンアクティビティを楽しめるスポットから、歴史的な遺跡、ショッピングモールまで、さまざまな魅力的な場所があります。家族連れ、カップル、友人同士など、誰と訪れても楽しめる観光地が揃っています。そこで今回は、そんなグアムの観光スポットをご紹介します。グアムの代表的な観光スポットである恋人岬は、ロマンチックな夕日を眺められる絶景ポイントとして知られています。太平洋に沈む美しい夕日はカップルたちを魅了し、多くの観光客が訪れる人気スポットとなっています。恋人岬には愛を誓う象徴として愛の鐘が設置されており、カップルがこの鐘を鳴らすと永遠の愛が約束されるという言い伝えがあります。また岬からは360度のパノラマビューが楽しめ、晴れた日には遠く多聞湾まで見渡すことができます。イパオビーチはグアムを代表する美しいビーチの一つです。どこまでも続く白砂と透き通る青い海は、まさに南国リゾートの象徴的な景色を呈しています。このビーチは多聞湾の南西端に位置し、ヒルトングアムリゾート&スパとパシフィックアイランドクラブグアムの間に広がっています。イパオビーチの魅力は、その美しい景観だけでなく、豊かな海洋生物にもあります。サンゴ礁が広がる海中では、クマノミやエンゼルフィッシュなどのカラフルな熱帯魚を観察できるため、シュノーケリングの人気スポットとなっています。また、ビーチに隣接する公園では、シュノーケリングの後にピクニックを楽しんだり、のんびりと過ごしたりすることができます。チャモロビレッジは、グアムの先住民であるチャモロ人の文化を体験できる貴重なスポットです。ここでは伝統的なチャモロ料理を味わったり、チャモロ音楽やダンスを楽しんだりすることができます。特に注目すべきは、スペイン、アメリカ、日本、東南アジアの影響を受けたグアム独自の料理文化です。またビレッジ内では、ラッテストーンと呼ばれる巨石遺跡を見学したり、チャモロ語でハファデイ、こんにちはや四十すませ、ありがとうなどの挨拶を学んだりすることもできます。グアムの首都ハガニア地区にあるスペイン広場は、スペイン統治時代の面影を残す歴史的な観光スポットです。広場内には1736年に建設されたアルマッセンと呼ばれる武器庫の入り口や、スペイン建築様式を象徴する3つのアーチ、アルマセンのアーチがあります。また噴水や庭園、シェスタ用のスペースなども整備されています。近年の修復工事により、建物や広場が美しく生まれ変わり、スペインの雰囲気を楽しめる憩いの場となっています。ラッテストーン公園は、グアムの首都ハガニアにある古代チャモロ文化の象徴的な遺跡です。公園内には、高さおよそ 2.5 メートルのこけし状の石柱が8本2列に並んで立っています。これらの石柱はハリニと呼ばれ、上に乗っている石はタサと呼ばれています。
1951年にベナ貯水池の下で発見されたこれらのラッテストーンは古代チャモロ社会において重要な役割を果たしていたと考えられています。考古学者の研究によると、西暦1100年頃から1668年のスペイン軍による植民地化まで使用されていたとされ、その用途については礎石説や墓石説、精霊の住処説など様々な説が存在しています。ハガニア湾はグアムの首都ハガニアの目の前に広がる美しい海域です。この湾は静かな海と美しいサンセットで知られており、観光スポットとしても人気があります。マリンアクティビティが盛んで、水上バイクやシーカヤックなどを楽しむことができます。特にグアムで有名なアルパンビーチクラブがあることが特徴的です。またハガニアボートベイスンでは野生のイルカを間近で見られる可能性があり、イルカウォッチングツアーも人気です。ダロホホの滝はグアム南部に位置する美しい自然スポットです。この滝はグアムで最も有名な滝の一つであり、その名前はチャモロ語で優しいという意味を持ちます。滝壺までは熱帯雨林の中をおよそ20分ほど歩くトレッキングコースがあり、豊かな自然を楽しみながらアプローチできます。滝の高さはおよそ10メートルで、清涼感あふれる水が岩肌を流れ落ち、周囲の緑と相まって神秘的な雰囲気を醸し出しています。滝壺では水遊びやスイミングも可能で、暑い日には格好の避暑地となります。また周辺にはピクニックエリアも整備されており、家族連れでのんびりと過ごすこともできます。フィッシュアイマリンパークはグアムのピティ湾海洋保護区にある人気の観光施設です。その中心的な魅力はピティ湾沖合300メートル水深10メートルに立つ海中展望塔です。この展望塔からは透明度の高い海中のサンゴ礁や色とりどりの熱帯魚を観察することができます。濡れずに手軽に水中世界を楽しめるため、子供から年配者まで幅広い年齢層に人気があります。海中展望塔は年中無休で、午前8時から午後5時まで営業しています。マイクロネシアモールはグアム最大のアメリカ型ショッピングモールで、120以上の店舗と20以上の飲食店を要する一大商業施設です。およそ6万5000平方メートルの広大な敷地には、ファッションや生活用品、食品、お土産など多種多様な商品を扱う店舗が並び、750席を誇るフードコートや室内遊園地、映画館なども併設されています。1階にはファッション関連の店舗が集中し、2階には遊園地やフードコートなどのレジャー施設が配置されています。また24時間営業のスーパーペイレスも併設されており、観光客だけでなく地元住民にも人気のスポットとなっています。グアムプレミアアウトレットはグアム唯一のアウトレットモールとして人気を集めています。タムニングに位置し、観光の中心地タモンからも比較的近い場所にあります。このアウトレットはハワイの人気アウトレットワイケレプレミアアウトレットの姉妹店であり、映画館やフードコートも併設されています。グアムでは消費税と関税がかからないため、さらにお得に買い物を楽しむことができます。営業時間は10時から21時までで、ロスなど一部の店舗は営業時間が異なる場合があります。最後まで動画をご視聴いただきありがとうございました。
チャンネル登録、高評価、よろしくお願いいたします。